ほら、レアが好きな人はもう横から食べなさい。奥に食べなさい。うまいわ。そうよ。ひねくれてる人が一人。ごめんね。バーベキュー呼んであげなくて。ごめんね。ひねくれてます。おいで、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 ひねくれたやつだもんね。だくだくだく。よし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 。